やるな。ゼルドリス様に剣を教えたのは私だ。だが調子には乗るな。無傷だと。借り物の器ではそれが限界か。ユドシエル。エクスターミネイトレイ。マーリンさんと同じ魔法、しかも特大。マーリン殿の魔力をこれほどまでに上回るというか。エスカノール、隙を見計らって神器の元へ走れ。あ、え、無理無理無理ですよ。どうしたどうしたどうした。エンチャントインフィニティ。直撃した。さすがマーリンさんのインフィニティの前には最上位魔人も肩なしですね。で、では今のうちにリッターを。こいつは絶対的に回したくないな。種さえ分かればおしゃぶりのやめアブソリュートキャン。またか。どこから攻撃を仕掛けて。今この空間内には貴様らの呪文詠唱と攻撃動作に自律的に反応攻撃する雷と風の魔力が無数に踊り漂っているのだ。それらは我が無限の魔力によって生み出され続ける。何なんだこの無茶苦茶な魔法は。自分でもわからん。二種の属性攻撃魔法に透明化、感知負荷、自動追尾とインフィニティを即席で掛け合わせたのでな。反則だろ。我ら最上位魔人が人間ごときに屈辱を。あってはならんことだ。何がおかしい。レゾナン。マーリンさん。ほう、それが本体の姿か。ずいぶん可愛らしいな。貴様もあのアーサーとかいう小僧と同じ運命をたどるがいい。最上位魔人に歯向かったことを地獄で後悔しろ。貴様の意志はもはや我が虜。そのまま言葉を返すぞ。なぜ貴様が憑依してくることなど想定済みだ。最高神の祝福の上に精神強化を施した私に取り付くことができるとでも。まだ事態が飲み込めていないようだな、愚か者め。さあ、たっぷりとアーサーの恨みを晴らしてくれよ。
血の飲めば100年長生き、全部飲めば永遠の命だ。泉を守ってるの。あなたのような族からね。あなたたち人間に別れとも言わないわ。あなたは何が目的で命の泉を求めるの。バンが奪いに来たのが命の泉じゃなくて私だったらよかったわ。私すごく嬉しかった。住人になっちまうところだったぜ。ここに来て何十年、いや何百年立ち上がった。連中、どこだ。答え